私がまあ理想とするあの料理人像というのがありまして、まあ与えられた環境でその与えられた食材を使って、まあ、多種多様な料理をいかにできるかっていうそういった料理人をあのすごく憧れているというか目指してまして、まあ、こだわりを持つようでこだわりを持たないっていうのが私のこだわりです。大阪で、レストランをさせていただいてます、源氏の元川です。一式料理界살아있는전설일본대표元川アスシシェフ입니다。予算상황이었고요시작하기전부터과연이게좀가능할까많은분들이의심을했었는데네동시에또버스도붙고있네요。私の友人がきっかけなんですけど、韓国のスターシェフ料理対決をしてくれないかと、まあ、こういった電話がありまして、そこからのお話で、まあ、一度お話を聞いてほしいということで、まあ、それがきっかけですかね。まあ、その時のエピソードなんですけど、まあ、いろんな国の方がそのスタジオで入って料理をするシーンがあったんですけども、まあ、私の順番は結構遅かったんです。で、他の国のシェフたちの動きを見てて、あまりいい動きをされてなかったんです。最初この人たち大丈夫かなって思ってたんです。で実際自分の順番になって、いざ料理をするシーンになった時に体が全く動かなくて、相方のスタッフも機械が回せなくてで挙句の果てには私のその調理シーンでその油に揚げるシーンがあったんですけど、油の温度が高すぎてですね、入れた食材があふれ出てですね、そのスタジオが騒然としまして、もう火事になるんじゃないかと、まあ、そんなエピソードがありまして、そうですね、まず私自身の意識、まあ、韓国っていう国に対して韓国の人たちに対しての意識がまず変わりましたね。お店に来られる方が本当にたくさんいてはったので、まあ、それに対してもうすごくなんか自分がアイドルになったようなスターになったような一瞬そんな気にもなるぐらいあの写真をよく一緒に撮りました。はい、まあその後もやっぱりあの交流が深まったりとか、その韓国の料理文化をちょっと興味持ったりとか、まあ、そういった違いはありましたね。そうですね、本当にたくさんの方がお見えいただいたので、まあ、特にということはなく、本当にいろんな思い出があります。例えばその源氏に来られてあのプロポーズをされるカップル、まあ、その お手伝いを一緒にさせてもらったりとか、1ヶ月に2回3回来られるようなお客様もいらっしゃったりとか、あとはそのお話ししてたら獣医さんで、あの私も家にペット犬がいてるんですけども、その犬の調子がたまたま悪くてその自宅まで来ていただいて、その犬の様子を見ていただいた獣医さんとか、まあ、そんな楽しい思い出がいっぱいあります。まあ最初の韓国に出演する番組によって、まあ、いろんな韓国の人との交流がありましたので、まあ、その時のすごいいい思い出と感謝の気持ち、その気持ちが今もずっとありますので、まあ、こういったお話をいただいた時に、まあ、微力ながら私に、まあ、食を通じてできることがあればぜひっていう思いで、まあ、引き受けさせていただいたのと、あとはその今回の企画をされた文化院のスタッフの方の情熱がすごく伝わりましたので、ぜひ協力させていただきたいと思いました。はい、テーマは2つあります。まず1つは、まあ、韓国料理がもっともっとワインとかシャンパンとか日本酒に、合う韓国料理もあるんじゃないかと、まあ、合わないということではないんですけども、もっともっと合わすことができるんじゃないかっていう料理の観点から、何か自分がそういった料理の提案をしてみたいと。あとはまあソース
ソースをベースに、まあいろいろな料理の提案ができればと、まあ、韓国テイストを打ち出したらいいかなと、そういうふうに思っております。はい、まあ最近のこの新型コロナの影響でなかなかこの日韓韓日の交流が今ちょっと途絶えている状態ですが、まあ昔みたいにですね、もっともっと盛んに交流があって、日韓韓日の人たちが理解し合える、まあ、そんな場面が多くあれば、私もまあ職を通じてですが何かお役に立てたらなってすごく思います。日本と韓国の架け橋っていうちょっとそういうメッセージを送りたかったんですけど、タリよ、あ、くれよ、タリ、タリ、あ、ちょ、タリが腹一気にいんねよ、コバゲ君タリをかけたんごじょ、ねえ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 、今井君気合入ってますよ。プレッシャーに押し潰されないように全力を尽くしたいと思います。あ、ちょっとあの効果音に使います。許可をうろ、許可をうろ。僕は、大阪のレストラン源氏で料理人兼ソムリエとして、調理サービスをさせていただいております、今井博之と申します。
この度は YouTube 配信を通して皆様にご挨拶できる機会を作っていただきありがとうございます。4年前にクッカレドという韓国のテレビ番組に出演させていただきました。クッカレピョ年ジャンゴロブタケの放送後、本当にたくさんの韓国の方々がここ現地に来店されました。ありがとうございました。今でも SNS を通してたくさんの韓国の方々と交流を続けさせていただいております。いつも勇気や元気をもらっております。ありがとうございます。ハングウェゲシヨロブンドゥル안녕하세요저는이마이히로이키입니다오랜만입니다 SNS 를통해교류해주시게계신분들늘감사드립니다この番組を見てくださっている日本の皆様、この YouTube 配信を通して今後、たくさんの方々と交流できることを、楽しみにしております。今自分にできることが何なのかを考え、毎日を真剣に一生懸命精一杯、感謝の気持ちと謙虚な心を忘れず頑張りたいと思います。日本の大阪のレストラン源氏から今井博之でした。100回ぐらい読みました。